身長ビヨーン、医師医学博士、整形外科専門医、身長先生こと田辺です。いつもありがとうございます。今日もですね、身長に関することを配信していきたいと思います。身長伸ばしたい方はチャンネル登録よろしくお願いします。さて、本日お話しさせていただくのは、寒いところに移住せよってことで、ふぅーみたいなね、まあ、最近ね、寒くなってきたんですけども、寒いところに移住ね、転居すると身長が伸びる可能性があるってことについてお話しさせてください。まずね、ちょっと最初に共有したいのが、例えばなんですけど、日本の都道府県47都道府県ありますけども、その中で最も身長が高い県、もしくは最も身長の低い県ってご存知でしょうか。共有させていただきます。平成26年度の学校県統計調査ですね、こちらのデータを共有させてもらうと、例えばなんだけど、下位3つの県ですね、男子ですと47位がドドン沖縄県、そして福岡県どんどん、そして43位がですね、まあ、3つあってですね、まあ、並んでるんですけども、島根県、広島県、高知県ということで、この5つの県に関して言うと平均身長170センチを切っています。これらはですね、見ての通りなんですけど、いわゆる暖かい県、当然ですけど沖縄県というのは、まあ、一番暖かい県で日本ですね、まあ、有名ですけども、沖縄県に関して言うと17歳の時のデータになるんですけど、169センチ未満になってきます。女性の方の身長低いですね、ワースト3は45位愛媛県、46位徳島県、47位沖縄県ということで、やはり沖縄県が一番身長が低くて、暖かいところにいる人の方が身長が低くなるのが想像つくかなと思います。ちょっとね、対比のためにトップ3の方ね、見ていきたいと思います。じゃんじゃん。1位が男性の方は石川県。2位が秋田県と富山県。そしてまあ4位までいっちゃおうかな。福井県ということで、秋田を除いて石川県、富山県、福井県っていうのは、私の実家がですね、富山県で、大学石川県ですので、まあよく知ってますけど、北陸地方。とりあえずめちゃくちゃ寒い。まあ、富山県とか金沢の大学にいたんですけど、もうイメージは本当にとりあえず寒い。とりあえず雨が多かった。それがね、よく記憶に残ってて、もう冬はめちゃくちゃ雪が降るし、もうとりあえずまあ寒かったな。最初に東京に出てきた時は本当あったかいなっていう印象がすごい強かった。もう冬が冬じゃないみたいな気持ちね。もう今はもう東京に住み慣れちゃったから、もう冬すごく寒く感じるけど、もうそれぐらい北陸と東京ではね、差があったなっていう印象になってきます。まあ、これからね、まあ男性の方を見ていただくと分かる通りなんだけど、一番高い県は北陸の方に集中していて、あとは秋田県、東北ですよね。いわゆるもう寒い地域が身長が高いってことが分かります。平成26年度のデータだけ見てみると、石川県 171.7 センチで、沖縄県が168.8 センチなので、ちょっと極端な言い方をすると、仮にね、全く同じ条件だとしたら 2.9 センチ身長伸びちゃうということで、寒いところに移住すると 2.9 センチ身長はね、伸びるかもしれないなとかね、このデータをね、すごく単純に解釈すると、言えたりとかしなかったりとかできなかったりとか、ちゃんとしたね、エビデンスっていう意味ではもちろんできないんだけど、まあ、お遊び的にはね、悪くないですよね。女性の方はトップ3を見てみると、東京、青森、大阪ってことで、まあ、東京、青森、大阪だけ見ると寒い地域って青森だけなので、まあ、女性の場合はですね、まあ、男性よりも顕著にですね、寒い方が身長が高いっていうのはここからは言いにくいんですけど、まあ、ただ4位はね、石川県だったりだとか、あと6位秋田県、福井県帰ってきてますので、傾向としてはですね、やはり女性も同じようにして寒いですね、地域の方の方が身長が高いというふうなことは言えると思います。皆さんもですね、まあ、イメージしていただいた通りなんですけども、東南アジアのですね、赤道に近い国はですね、身長が低くて、北欧だったり、まあ一番有名なオランダですよね、あとロシアだったりとかノルウェーだったりとか、寒い地域の人は身長が高いイメージあると思うんですけど、まあ実際高いんですけど、そういったような形で暖かい地域の方の方が身長が低くて、寒い地域の方の方がですね、身長が高いというのは日本だけでなくて世界共通で言われていることになります。例えばですけども、インドネシアの平均身長っていうのは、インドネシアってかなりね、まあ、赤道に近い国なんですけど、そこだと158センチね、男性がね、女性がですね147センチってことで、かなり、ね、日本人からすると身長低いのね、よくわかるかなと思います。一方でオランダの平均身長は男性は184センチで、女性171センチってことで、もう男性に関して言うと、オランダとインドネシアの差って184-158だからすごいね、26センチもね差があるね。オランダに行けばですね、まあ、ちょっと身長みんなもね高くなるかもなんてね、行ってみたりもしたりするんですけど、これねどういうことかっていうと、一般的に言われてるのは一応ベルクマンの法則っていうふうに言われてて、ベルクマンの法則っていうのはですね、ドイツの生物学者クリスティアン・ベルクマンという人で、1847年にですね発表された法則で、動物はですね、寒いところにいると体を大きくしようとする働きがあるというふうに発表された内容になってきます。ベルクマンの法則は、体温維持のために体重あたりの体表面
面積が重要な意味を持っていて、体重あたりの体表面積を小さくするってことが目的になっています。寒い地域でも体温をしっかり保つときは身長が高い方が保てるっていうような内容なんですよ。まあちょっと分かりにくいかもしれないですけど、例えばなんですけど、クマさんも南の方のクマさんと北極の方のクマさんだと寒い地域のクマさんの大きいというデータもあったりとか、人間だけでなくて動物全体がですね、まあ、寒い地域の方が体がですね大きいというふうに言われています。今日のお話としては、寒いところに行くと身長がですね伸ばせるかもということで、もしね身長伸ばしたい方で移住先がですね南か北かで選べるのであれば、もしかしたら北の方にね選んでいただいた方が身長伸びるかもしれません。今日もですね、身長に関すること配信してみましたけど、いかがだったでしょうか？参考になりましたかね？今後もですね、身長に関すること配信していきたいと思います。身長伸ばしたい方はチャンネル登録よろしくお願いします。身長ビヨーン、バイバーイ。